どうもみなさん、こんにちは、こんばんは。社会のカモです。間違えました。カメです。今回のあるスケールも見てくださいよ、これ。なんとね、AK117 のラバ迷彩っていうのがね、これね、二つ目ですね。ほら、こんな感じに白と赤色の混ざったような色の、AK117 のミシック迷彩が二つ目として登場しますよ、ということが言われているんですよ。ちなみになんですけれども、これリーク情報なんですけれども、このね、リーカーズ・オブ・デューティーという方は COD モバイル界でも、まあかなりね、多分一番有名なんじゃないかな。かなり信憑性の高いリーカーが出しているので、この情報っていうのは間違いは、おふざけとかね。なんかその一人の COD モバイルファンが作ったとか、なんかそういう情報とか、そういうね、ちっぽけな情報ではないんじゃないかなと思っています。なんで来る可能性はかなり高いですよと。実際にこんな感じにもう名前も出ているので、さらにね、これなんと過去作 COD オンラインという作品から輸入してきたものっぽいんですよね。ほら、こんな感じに、これ多分 COD の本家、多分コンソール版とかその PC で遊ぶ、その作品なんじゃないかな。ちょっと自分過去作あんまりやったことないんでわかんないんですけれども。一応ね、その COD の、COD モバイル以外ですね。例えばその BOCW からは、クリグ6ですね。クリグ6のアイスドレイクとか、あの氷のドラゴンのやつっていうミシック迷彩が、まあ追加されてきましたよね、そっから。まあてな感じに、実際に COD モバイル以外からの作品でね、まあその COD モバイルに流れてきましたよ。っていうミシック武器だったり、あとエピック迷彩とかっていうのは、まあ、今回が初めてじゃないんで、そこまで驚くことではないですね。で、これちなみになんですが、これニューシーズン、なんで今現在シーズン9なんですよ。これシーズン10とシーズン11、来シーズンと来シーズンの出るね、ミシック迷彩だったりっていうのは、大体判明しているんですよね。まず一つ目は、ウージーのミシック迷彩。これ赤いやつ。そして AK11R のさっき紹介したラバ迷彩ってやつですね。この二つっていうのが、まあ、もうね、COD モバイルのリーク情報なんて 95% くらいの確率で当たるんで、そしてこれ LK24 ですね。これ多分ね、クレートのやつですね。確かね、この前にもこれ紹介したと思うんですけれども、はい、こちら、一つ目のやつは確か DRH の黒花迷彩だったと思うんですよ。そして二つ目は、この金色の、この LK24 の、これ多分特殊アイアンサイトのレジェンド迷彩になるんじゃないかな。これ、デスサンディ読み方。なんで、来シーズンと来シーズン、これから出るミシック迷彩が、まあ、ウージーと AK11 や、そして LK24 っていうことで、あと HVK もあるんですけれども、ちょっとラインナップ的には微妙かもね。だって AK11 なって今の環境そこまで強くないし、LK24 も HVK もって感じなんですよ。まあもしかしたら、ウージーがね、めちゃめちゃ強いっていう武器になるかもしれないんですけれども、ちょっと派遣級のミシックだったり、レジェンド迷彩がないのは気になりますね。これさ、実際にリプランでも、Why? なぜ AK11 なとか、あと HVK30 点点点みたいな感じに、ちょっとパンチあるっていうか破壊力がある武器ないですよね。そしてね、続いての最新情報なんですけれども、新武器についてです。次のシーズンですね、今現在はシーズン9なんですけれども、シーズン10は新 SMG の、はい、こちら、ウージーが登場しますよということが言われています。このウージーに関しては、まあ、その今の COD モバイルにある武器で言うと、フェネックとか、あとは、MAC-10 とか、多分、近距離戦える、そして、高レート武器、みたいな感じになるんじゃないかな。まあ、アタッチメントとかでね、その発射レートを下げる代わりに、まあ、遠距離戦えますよとかいう、そういうアタッチメントは追加されそうですが、まあ、基本的には QX9 だったり、そういう近距離とか中距離で戦う系の SMG として、見た方がいいんじゃないでしょうか。多分これ PDW とか、あとビゾンとかね、そういう中遠距離で戦う系の SMG ではないんじゃないかなと思っています。そして二つ目のあるスケールも、はい、こちら。これはね、おそらく、シーズン11ですね。来シーズンっていうのがシーズン10なんで、ウージーが出ますよと。そして、来シーズンに、これ読み方なんて言ったらいいんやろ。ラルでいい。ごめん、ちょっと要素がバレるわ。まあ、ラルと言いましょうか。この、これ MW2019 か。でね、この新 LMG についての情報が少しね、ちょろっとだけ出ていまして、この武器ね、なんと2発キルが可能らしいんですよ。あ、というのもですね、オーディみたいな感じに低レートの攻撃力なので、
胴体だけ2発キルできますよとか、多分そういうケースよね。でもさ、正直 COD モバイルの新武器って毎回毎回ね、ベータの時に強いだろう、強いだろう、絶対荒れるだろうって言われて荒れた武器って、確かね、キロとかキロ141とか、あと NA45 ぐらいなんですよ。BP50 とか意外にね、ベータ版の時は、なんかね、いや、どうせクソザコ武器だろうみたいな感じのこと言われたんですけども、実際に BP50 だってリリースされたら、みたいな感じのことがあるんで、まあこんななんか2発キルですよみたいな感じのこと言っといて、どうせ出たら雑魚武器とかそういうこともあるんでね。本家ではクッソ暴れてたからモバイルでも暴れますよとは限らないんですよ。まあ確かに2発キルの新 LMG って聞いたら叩きたくなる気持ちもわかりますが、どうせ手のひら返すんでしょ、実際にリリースされて弱かったら。そしてね、これ地味にもう一つ俺が一つ楽しみにしているのがありまして、これね、確か前の動画でも紹介したんですけれども、5周年記念イベント、その5周年記念で出る、キライっていうね、バトルワンの新マップっていうのが、こんな感じに、ほら、これ中国のやつか。これさ、もうテストサーバーで出てるんかな？ほら、見てこれ。なんか結構、アルカトラスみたいな感じなんかな？ほら。いやーでも広、どうやこれ。広さ的にアルカトラスじゃない？ああ、いや、なんかその、聞く話によると、ちょっと広すぎるっていうことを聞くんですよ。アルカトラスよりちょっと広いぐらいかな。これうるせえな。だから、これ、あ、40人か。40人でこれか。そう、だから結構その、なんかこれ中国版であるらしいんですけれども、なんかね、40人マップにしては広すぎるぞ、みたいな感じのこともあったんで、てかさ、その COD モバイルのバトロワってゲーム性だけだったら全然楽しいんですよね。これ、前々から言ってるんですけれども、荒野民とかね、その PUBG モバイル民がいたら申し訳ないですけども、その COD モバイルって、やっぱそのバトロワと MP があるじゃないですか。だから、どうしてもさ、バトロワと MP で分散しちゃってるんですよ。どうしてもその COD モバイルのゲーム性で、まあ MP の方が注目されてるっていうことがあって、で、そのバトロワっていうのはね、そこまで注目されてないっていうのが、まあ結構その現状としてあるんで、もう多分別ゲーとしてね、2つが別のアプリとしてね、分かれるんだったら COD モバイルのバトロワって、まあかなり流行ってもいいぐらいの面白いゲーム性なんですよね。で、そこでまたこのキライっていう新マップ、おー、なにこれ？でもこれさ、COD モバイルオリジナルなんかな？これ本家であるんですかね？ちょっと本家でやったらね、教えてほしいんですけども、コメントとかで、ね。いや、の完成度高くない？めっちゃ面白そうや、これ。なんか水族館とかもあって。いや、俺さ、やりたいねんけど、俺ちゃ、本音を言うよ。本音を言うと、数字取りにくいんですよ。やっぱ COD モバイルのバトロあって。ね、さっきも言った通り、その MP とバトロワでね、分散してるっていう、そういう問題もあるんで、このキライが出て、バトロワ界隈が盛り上がるのであれば、まあちょっとこれ新マップぐらいは動画にします。新マップぐらいは。すごいね、これテストサーバーやのに完成度めっちゃ高いやん。なんかバグとかさ、テストサーバーあるあるなんですけれども、壁が透けるとか、ね、地面の中に埋まっちゃうとか、そういうのがたまにある、ここ登れるんや。ちょっとなんか CODMW 系統のマップっぽいよね。どっちかっていうと。あ、これアルカトラズそのトーナメントか。言うたらさ、アルカトラズってトーナメントマップじゃないですか。これワンチャンアルカトラズとそのローテーション。エイペックスとかでもよくある、その時間ごとになんかマップがどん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 その変わっていきますよっていうローテーションシステムで、このマップキライとアルカトラズで回していくのか。まあ、どちらにせよバトルアミンからするとくっそ嬉しいやろね。